時々思うの。世の中って綺麗なものなのかな、怖いものなのかな、混ざってるのかなって思った。だから綺麗なものは探さないと見つからない。そんなことを教えてくれた人がいた。一人で見る景色と二人で見る景色は全然違ってた。